ケンイチです。動画のご視聴ありがとうございます。国道9号線を南に向かって走っています。今回もですね、国道173号線をずっと走ってきまして、国道9号線との交点、綿の交差点があるんですけども、それをですね、右折しまして、国道9号線を走っているという感じです。今回も舞鶴方面に向かおうと思っているんですけども、舞鶴というかは天の橋立に行こうと思っているんですけども、下道で行こうと思ったらですね、やっぱり舞鶴を通っていくルートっていうことになりますので、最近よく走るルートをですね、また走るといった感じになってしまいます。同じ道ばっかり走ると面白くないので、今回はちょっと道を変えてみようとは思っていますが、まあその前にですね、朝食を食べずに出てきてしまったので、この近くにある道の駅丹波マーケスによって食料を調達しようと思います。国道9号線周知の交差点を左に曲がりまして、道の駅丹波マーケスへ寄ります。美味しいパンを食べてお腹が満たされたので、早速ですね、舞鶴方面に向かって出発していきます。国道9号線を右に行きまして、ちょっと行ったところですね、国道27号線の方へと向かいます。国道9号線蒲生の交差点を右に曲がりまして、ここからが国道27号線ということになります。ちょうどこの地点がですね、国道27号線の終点ということになりまして、ここからですね、福井県の敦賀市まで国道27号線は続きます。なるべく早く舞鶴方面に行くには、国道173号線をそのまま北上していく方が早いんですけども、3回くらい連続で舞鶴方面走っているっていう感じなので、ドライブしていくときにって感じなんですけど、さすがに同じ道ばかり走るのは面白くないので、今回はですね、わざと遠回りをして国道27号線を走っていくことにしました。
の駅海の京都宮津へとやってきました。ちょうどここはですね、 JR の宮津駅のすぐ近くということになります。今まで寄ったことがなかったんですけども、今回はこの道の駅に寄って、ここからですね、乗り物を乗り換えて天の橋立の方を目指そうと思います。道の駅宮津の駐車場は無料で利用することができます。この左手はですね、横にあるスーパーの駐車場なので、ここは無料ではありません。ここに間違えて止めるとご迷惑をおかけするので、間違えて止めないようにしないとダメなんですけども、道の駅の駐車場はですね、こちらの方をぐるっと回ってきまして、ちょうどこの右手の方ですねになります。こちらの平面駐車場は無料で車を止めておくことができます。ただ関係のない車両ももちろん長時間駐車するっていうことはできませんので、観光に行く場合ですね、無料で止めることができます。そしてこの横にある立体駐車場の方は5時間ですね、無料で止めることができます。平面駐車場も空いていたんですけども、ちょっと狭くて車の数も多かったので、当てられるのが嫌だったので立体駐車場の方へ行きました。立体駐車場の方に登ってくると車の数はやっぱり少なくてですね、ゆったりと止めることができました。平日ということもあったので、ゆったり止めることができたのだと思います。1階の方にエレベーターで降りて駐車場を後にします。目の前に見えているのが先ほど止めていた立体駐車場ということになりまして、この目の前に観光交流センターがあります。ここで自転車を借りることができますので、ここから先へは自転車で進んでいくことにします。借りたのはですね、4時間400円で乗ることができる普通の自転車ですね、電動とかそういうタイプじゃないやつを借りました。普段から自転車は乗るんですけども、こういうタイプのママチャリに乗るのは久しぶりだったので、ちょっとフラフラしちゃいましたね。まあすぐに慣れますけどね。ここから自転車に乗って天の橋立を目指していきます。撮影を手伝ってもらっていた友人が自転車に乗るのは30年ぶりぐらいということで、ちょっと自転車に慣れるのにですね、時間がかかってしまっていたので、ゆっくりと自転車でですね、歩道を走っていきます。天の橋立に行くにはですね、自転車でここから行かなくても、車で天の橋立の近くに行ってですね、そしてその近くでレンタサイクルを借りる方が効率がいいんですが、宮津の道の駅はですね、駐車料金が無料ということもありますし、天の橋立方面が混雑していたとしても、こっからだったらですね、そこまで混雑していないんじゃないかということで、道の駅の宮津からですね、自転車で行くことにしています。普段この辺りは車で通りますけど、自転車で通るとですね、見る景色がやっぱり違いますので、流れていく速度が違うので、ゆっくりと景色を堪能することができます。これも自転車のいいところです。天の橋立の入り口のところに海線橋という橋がありますけども、宮津の道の駅からその海線橋までですね、距離がだいたい 2.7 キロということになります。普通に声で行ったらそれほど時間がかかりません。10分ぐらいで到着することができるんじゃないでしょうか。今回は本当にものすごくゆっくりしたペースで行きましたので、15分から20分はかかったんじゃないかなと思います。ただ宮津から行ってもですね、それほどしんどい道ではありません。天の橋立の近く、知恩寺が目の前に見えてきています。もうここまで来たらですね、すぐに天の橋立の方を走ることができます。ちょうどお昼時でお腹が空いていたんですけども、時間の都合上でですね、スルーしていくことにしました。ちょうどこの右手の店がですね、すごく美味しくて僕は好きなんですよね。すっごい寄りたかったんですけどね、ここは我慢して先に進むことにしました。ちょうどこの先がですね、海鮮橋となります。海鮮橋から先に進みまして、ここからはですね、天の橋立公園の方を走っていきます。歩いている方も結構いらっしゃいましたし、自転車で渡られている方も結構います。
こちらの方はですね、天の橋立の南側にあたる文殊側ということになるんですけども、ここからですね、北の端の方にあたる府中側の方まで自転車でですね、この天の橋立を抜けていきます。この橋が大天橋と言います。右手左手にですね、海が広がりますので、すごい綺麗な景色を見ることができます。よくここには泳ぎに来てたので通っているんですけども、今年パッと見た感じは海の色が結構綺麗そうで、水質良さそうな感じでした。大天橋を渡ってすぐ左手に橋立茶屋が見えてきました。ここは海水浴の季節になると海の家となりまして、いつものロッカーに荷物を預けて、この右手奥に海水浴場があるんですけども、そこでですね、よく泳いでいました。右手すぐに海が見えて、この松並木を抜けていく道はですね、この日ちょっと気温高かったんですけども、ものすごく涼しくて気持ちよかったですし、車でまあ回っていくのも悪くないんですけども、この道は自転車で走る方がいいんじゃないかなという感じがします。途中に綺麗な景色を見つけたらですね、すぐに寄れるというのも自転車のいいところですね。止める場所を気にすることもなく景色を堪能することができます。少し寄り道をして、またこの道を府中の方に向かって走っていきます。で、天の橋立を眺めるんだったら文殊側の方でもですね、天の橋立ビューランドという場所があって、そこから橋立の景色を楽しむことができるんですけども、まあ、今回はですね、ここを走っているのはもう一つの目的がありまして、この辺りの神社を巡るですね、三社参りをやってみようということで、自転車でですね、道を走っています。まあ、もちろんこの道を走りたかったというのもありますけどもね。天の橋立神社参拝しまして、この先はですね、また府中側を目指していきます。次ですね、この神社を目指して走っていきます。